側2側2ポイント進行白コン。俺死ぬかも。どこみんなそれ。ああ、上か。爆弾が設置された。倒したぞ。なんそれ。何で勝ったの？なんで勝ったの？俺は一人も殺してない。よくわかんないんだけど。なんで勝ったの？再装一人填。全部殺してる。本部に帰還せよ。ブルドーザーだ。